はい、皆さんこんにちは。元気なおじいです。今日は2月7日日曜日、時刻の方は22時58分です。見る？テテテテテグイヒヒヒヒ。それだけで、本日ね、最後の動画になるかなと思うんだけども、本日のテーマはね、楽天アンリミットね、1年間無料、そろそろ締め切りか、ね、この話題があちこちでね、聞こえてきます、ね、なんかね、すごい寒い方角からね、なんか知らないけど今日はね、なんかおじおじおじってなんかね聞こえるんだよ、なんか知らないけど、ね、で今回はね、もうここのところおじいってよくね、いろんな動画で言ってるんだけど、いい、おじいズバリはっきり言うよ、今回はね、今回ははっきり言うよ、これね、300万名対象、これね、1年無料で増減ありなんだけども、300万名対象、300万回信じゃねえし、ね、29日のカファレンスで、今現在220万人ぐらいってね、で、C から始まる会社がね、270、280万人だよね。回線数なんだけど、元気なおじいさ、これ1回線目がここにあって、で、2回線目がさ、ここにパンダを契約して、ね。で、ここにミニもあって、おじい1人で3回線なんだよ。で、おじい1人で3回線だけど、300万分の1人なんだよ。この300万回線のね、中の、これね、3回線なのかなって、そうじゃないんだよね、これね。1年間無料は一番初めての1回戦目のみね、お一人様1回限りね、だから300万人1年間無料にしますよってことなんだよね。だからに300万回戦じゃなくて300万目対象って書いてあったんだね。300万回戦なんてどっこにも書いてないんだよね。300万名ね。もう何回も言うよ。300万名、300万名、300万名です。ね。なんでこれぐらい言うかっていうとね。いや、実はね、なんかね、今ね、ご飯食べながらね、ちょっとどっかのチャンネルをね、聞いてたんだね。またね、まあね、いやー、もう絶対やっちゃいかんことはね、もうね、もう、はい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 、はい。なんかもう冒頭からね、なんかね、冒頭からなんかね、うんね、で、おじい、ね、まあね、サポーターがまだ7人残ってるよ、まだ食事があったから、もう本当、申し訳ありません、本当に、もうごめんなさい、すいません、もう本当にね、で、やっとその山場を過ぎたと思ったら、ね、次は、ひぐぐって笑いながら、おじい、ね、マイナンバーポータビリティじゃないよ、モバイルナンバーポータビリティでよ、ふぐぐって。もう意味が伝わればいいんだよ、ほんと。もう、マイナンバーポータビリティの方が伝わりやすいじゃん、これ。ね、モバイルつったってさ、そのモバイルって いろんな全体的なものが入るわけだから、ね、この、あれ、お店に行くと、例えばね、フルーツ頼んでいいかしらって言ったら、フルーツが来るでしょ、ね、でもそれはフルーツじゃなくて、その メロンとか、ね、スイカとか、梨とか、その季節によってその違うものが来る盛り合わせでしょ、全体的にフルーツって、そこのお店では呼んでるわけじゃん。でも、八百屋さんに行って、フルーツくださいって言ったら、はって感じでしょ。何をって言うでしょ。八百屋さんに行ったら、リンゴをください、メロンをくださいってね、これが普通なんだよ。もうメロン、バナナ、みかんとかね、それ指定して、ちょうだいって言うでしょ。だから フルーツっていうのは、そのお店の中の用語で、皆さんが、あ、フルーツと言ったら、あ、なんかその時の季節のなんか果物が来るんだなって、そう思うわけじゃん。だおじいのチャンネルでは、MNP と言ったら、もうマイナンバーポータビリティで通ってるんだよ。あ、私のナンバーの番号いかだなってね。もうこれで通ってんの、おじいの。もうおじいのところでは、もうずーっとはるか昔から、マイナンバーポータビリティなの。これね。
どこぞのチャンネルではね、まあ、モバイルナンバーポータビリティかもしれないけど、ここのワールドではマイナンバーポータビリティでね、 MNP ってね言ってるのこれね。ね、はい。そしてね、もう一個、まあ、誰とは言わないけどもね、ね、この後ろに G がしかね、グッグッグッってね、ゆっくゆっくじゃないよとか言ってたけどね、大丈夫だから、まあ、ユーミンだって後ろに G がついてんだよね、ユーミングユーミングって言わないから、ユーミンだからこれね、大丈夫です。あの G がついててもね、まあ、日本でもね、中国だけじゃなくても日本でユーミンはもうユーミングでこれ G がついてユーミンですからね。で、誰とは言いませんけどね、最後の締めくくり、最後のもう終わる5秒ぐらいのところでね、いつでも話せる YouTuber、ね、誰でもなんかどっかで何だか48人ぐらいのさ、なんかどっかのグループに影響されてるような気がするんだけどね、いつでも話せる YouTuber、 ほんとそれね、午前中はダメって言ってなかったね、午後でしょ、お昼以降っていつも言ってない、午前中は競馬の予想屋さんやってるからね、仕事で忙しくて運転してるからね、メンバーズの動画作りながら予想向かってんだよってね、午前中は出ないよ出ないよ出ないよってね、いつでも話せないじゃん、ね、おじいはいつでも動画を作ってる、起きてから寝るまでずっと動画を作ってる、だからいつでも動画を作ってる YouTuber なんだよね、いつでも話してる YouTuber ね、でいつでも話せる、午前中ダメじゃん、だいつでもじゃないじゃんね、そうでしょ、いつでも話せないんだよこれがね、うん、さあそんなね、どこのチャンネル、そんなのどこのチャンネルってね、この競輪の予想屋のおじちゃんね、300万人の予想外れるよ、C から始まる番号でね200何十万台とかって言って計算してると外れるよね、300万人だからね、だからここで1人が3回戦でもカウントは1人だよ、1人だよ、だってこれさ、おじいが今3回戦で申し込んだけども3人なの、本当ね、3人なのね、1人は1人だよ、だお一人様1回限り、お一人様1回限りだから、 お一人様1カウント限りなんだよ、外れちゃうよ、よそやさん。ね。まあ、おじいは言わないけど、おじいの動画を見てる方ね、誰か、もう、ここら辺、これね、ここの、アイマーククリックしてもらうか、最後、ここら辺に、これだけポスって出しておくから、ちょっとね、これをね、最初から最後まで聞いてみて、なんか読むでばーんって感じでね、最後のね、一度目にしに一度、ばーっとかもうどっかに影響されたってね、おじいに代わって、突っ込んできて、ね。おじいは今日言えないから、今日は迷惑かけたからね、本当はすいません、もう、って感じだね。だからもう本当に言いたいんだけど、言えないから、おじいの代わりに突っ込んできて、ね。お願いします。で、そんなね、よそ屋のおじちゃん、ね。楽天スーパーボランティアやってますね。極悪ヤングヤングじゃなくてね、ヤンヤン、ユーミンと同じ、ヤンヤン。アドバイザーでございますね。スカイフォンは405081855、ね、楽天リンクは0708335-2103、ね、受付時間は午後のみ、午前中は超迷惑って言ってるのに、いつでも話せる YouTuber って、じゃあ午前中かけていいのってね。で、それを突っ込んできて、おじいが言ったって言わないでよ。ね、内緒だよ。ね、そんなわけで、あ、もうこれで終わっちゃったのね。終わっちゃった。じゃあもう、あれじゃん。もう話すネタないじゃん。話すネタないじゃん。もういいや。今さ、ご飯食べながらさ、ね、なんかどうぞ再生しながらさ、みたいな感じで、もうね、ここの鼻の笑い方ね、ほんとね、マイナンバーポータブリッジじゃないよ。ね、モバイルだからね、もうね、聞いてみて、ほんとね、ぶっこんできて、ほんとね。もう、ここ言ってきて、もう、300万回線じゃねえからね、ほんと。300万名だからね、ほんと。おじいのカウントも、お一人様一回限りの1名のカウント、ね。パンダとミニューと、3回線持ってるね、
いや、宮古さんもね、300万分の1名なんだよ、3回戦持ってても。ね。そんなわけで。で、家族で、例えば5人いて、で、5人家族でみんな登録したら、300万分の5になるんだよ。ね。だから、この無料対象、この無料を300万名なんで、これ無料になってないし、これも無料になってないし、ちゃんとお金払ってるし、だからこのあくまでも この1年無料が300万名が対象なんで、この人数で1年無料が300万名、ね、300回線の無料回線が達成したら終わりですってことなんで、まだ今270、80万回線ぐらいだったら、もうその回線数で言ったら、だってこっちも入ってるんだからね。だからまだまだね、今のうちにね、このパンダもあるように2回戦目3回戦目どうして、それでどんどん注文してる方が270万回線でこうカウント、回線数のプラス1なんだけど、300万名のこの人数にはカウントしてないからね、2回目ちゃんもね、とおじいは思うんだよ。どう皆さん、どう思うね。おじいね、ちょっとスクショね、ここ入れ忘れちゃったけどね、なんかアンケートみたいなのがあってね、皆さん上、いつ、300万回線ね、行くためにしき、2月28日、3月31日まで、圧倒的に良かったんじゃないかなって言ってるけどね、いや、これ300万名だからね、回線数じゃないからね、300万名だからね、これね。はい、もうもうね、これね、ここ、5に入れば5に従い。元気なおじいのチャンネルではマイナンバーポータビリティです。覚えたね。もうキーワード、なんかね、おじいのところの、なんか応募の時のこうね、パスワードね。これもういい？マイナンバーポータビリティ。もうこれ決めたからね、おじいね。2万人、チャンネル登録人数2万人いったら、ね、おじいのなんかこう、作ったこのピヨピヨ、ね、ピヨピヨかね、なんかね、このおじおじか、なんかね、これプレゼントしましょう、これね。うん。いらねえよって、ほんと、欲しい人いるんだよ、それでもね。おじいが作ったね、ぴよぴよ、プレゼントするから、これね。よいしょと。ここね。ほら、おじいが作ったね、これぴよぴよ。知ってる？これ。これね、これ何になるかっていうと、これね。これ、こうしてくっつけて、糊でくっつけて、ね。ピヨピヨとグヘヘ様、これね、こうやって、で、ラミネートして、ね、こうやって表ようになってね、楽しめるようになってんだよ。いいでしょ、これ。欲しいでしょ？おじいのオリジナルで、ほら、元気ってほら、くっついてるし、ピヨピヨ様とグヘヘ様、ね。これね、プレゼントにしようかなと思うんだけど、プレゼントの応募の時のキーワードは、いい？マイナンバーポータビリティですね。MNP、マイナンバーポータビリティ。これがプレゼントの応募のキーワードにしようかなと思ってます。これはね。もう5に入れば5に従い。もうね、もう意地でも、もう意地でも買えないからね。マイナンバーポータビリティだからね、これね。おじいのところではね。この おじいのチャンネルを一歩出たら、モバイルナンバーポータビリティかもしれないけど、ここのワールドに入ってる時はマイナンバーポータビリティだからね。元気なおじいの視聴者様は、それでよろしくお願いいたします。ね。そんなわけで、今日はね、本当思いっきりやややさんとか言いたいんだけれども、どうしても今日はね、ちょっともういろんな事情があってね、あまり強く言えないんでね、人がやったカタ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 、うわーってね、おじいに勝手に言ってきた、おろろろろって感じでね、おじいが言ったって言わないで、とりあえずぶっこんできてくださいね。そんなわけで。ここのね、びっくりマークひっくり返ったらしく、もう今ここに出てるから、ここクリックして、ここ短い動画だからね、23分ぐらいだから、おじいの何分の1しかだからね、これちょっと聞いてみてね、何言ってんの、いつでもね、じゃあ午前中かけちゃうよってね、ほんと、午前中かけたら出ないでしょ、でもね。ね、おじいちゃん、予想外れるよ、300万人の予想外れちゃうよ、回線数ばっかり見てるとね、こう2回戦目にパンダがいいよとかね、これ見てみふふふふなんて言ってね、いや、白がいいけど、じゃあ黒もスルいちゃうかね、両方スルいちゃう。もうそんだけで、だってもう4回戦とか行ってるじゃん、これね。でもカウントは300万人分の1だからね、何回戦増やしてもね、と思います。さあ、みんなでぶっこんできて、ね、おじいって言葉は絶対使っちゃダメだよ、ね。はい、そんなわけで、ここに行ってみてください。うん。チャンネル登録してねって言うけどね、
まあいいか、今日はいいか、で今日はおシェアになったからね、チャンネル登録まだしてない方はね、1日ね、1動画ぐらいしかアップしないから、ね、おシェアチャンネル登録、してね、本当ね、でもベルマークは押しちゃダメだよ、なんか、誰だっけな、この間、誰かが言ってたんだよ、チャンネル登録とベルマークしてねって、なんかいつも言ってんだよ、ベルマークってなんだと思って、なんか、昔スーパーでよくくれたけど、でブルーチップとか今くんねえよなと思って、ベルマークかと思って、なんだろうなと思ってね、なんかスマホかなんかだと通知かなと思ってね、ベルマーク今時まだあるんだねと思ってね、1個1点とかなんかいいもの買うとね、5点とか10点とかあったらね、ベルマーク知ってる、みんなベルマークね、ラララララララ、これベロラララララってね、まあいいや、それだけでね、終わりましょう。もうね、もうこの中でどれがあって、もうこれだよ、これがね。ね、皆さん、ね、マイナンバーポータビリティ、ね、コメントに書いてて、ね、マイナンバー、おじいとこじゃないよ、ね、ヤンヤンさんのところに行って、ね、マイナンバーポータビリティ、ね、こっちの方がいいと思います。響きがいいですよ、ってことでね、仕込んできてください。はい、そんなわけで終わりたいと思います。元気なおじいはね、これね、いつ300万人達成するかっていうと、おじいはね、今までで、10ヶ月で220万でしょ。で平均すると1ヶ月20万で、最初ね、初めちょろちょろ中パッパね、そんな感じなんでね、だいたいおじいね、30万でもそんなにね、今ねそれないよ、2回目3回目はいくかもしれないけどね、今この時期にね、そんなに物がないでしょ、今切れちゃったでしょ、この勢いでいったら通常の場合のね、40万で3月いっぱいかなと思ったけど、今、肝心の楽天ハンドねえし、ミニもねえし、ね、そうなると、待とうかなっていう人も出てくるだろうし、おじいはね、3月31日ではね、もうちょっとあるような気がするんだよ。で、春の、で、もうちょっとで中途半端なところで行くと、あれだから、春のキャンペーンと合わせたいわけだからね。だから結局ね、この300万回線つったら、この回線数っていうのは調べればいくらでも分かっちゃうかもしれないけど、人数をこれをね、外部に漏らすってことはこれできないわけだからね、これ個人情報だからね。だからこのカウント数で言ったら、やっぱりその回線数じゃなくてね、だってそうでしょ、だってこれみんながさね、ミニとかこのパンダをもらって、でもともとね1回線持ったら1人3回線持つわけだから、だから結局300万名がみんなこれ3点セットで持ってたら900万回線いくことになるよ。だからそれで今220万回線ってことは、まあ結構何人かに1人は重複して、あこれもいいねって思ってるはずだし、で何人かに1人絶対に3つ持ってるだろうしね、結構ねそういう方が多いと思うんだよ。そう考えるとね、まだ270万回線ってことは300万名には全然足りてないんじゃないかなっていうね、そんな感じなんだよね、本当。だから残り80万人とは言ってるけども、残り80万回線じゃないからね、うん、まあいいや、もう気が済んだ、こんだけばいいね、気が済んだ。はい、その中で、あとはね、おじいの代わりにね、ぶっ込んできてください、ここ、ね、ここをクリックしてくださいね、そんなに一人でも多くの方ね、シェフ向けしてねよ、シェフ向けしてねよ、シェフ向けしてねよってね、僕はこう思うよって、おじが言ったって言わないでよ、僕はこう思うよってね、みんなで言ってください、ね、みんなでね、僕はこう思う。だみんなが揃っておじが言ったって言うと、一人が言ったことになるから、一対一になっちゃうでしょ。ね、だからみんながね、一人でね、僕こう思う、私もこう思うって言うと、数で勝負だよ。ね。そんだけ。マイナンバーポータビリティの方がいいよっていうのもね、それも一応言っといてね、これね。はい、そんなわけでね、もう今日はもう訳あって、ほんとね、おじやも静かにしてます。そんなわけで、最後までご視聴いただきありがとうございました。ね、もう暇つぶしになんねえけど、もう何でもいいから今日はね、グッドボタン、もうおじを慰めるつもりで、グッドボタン押しておいてください。そんなわけでもう今日はもう寝ます。もうね、もうキュッと寝ます。おやすみなさい。またね、明日元気に頑張る。まあまあ、最後決められねえんだよな、ほんとね。明日からまた元気に張り切って頑張りたいと思います。またね、バイバイ。